ランクマの配信処理終わりましたんで、今回はね、まあさすがに、ね、土日ということもあるんでね、改造部屋潜っていきたいかなと思います。で一応ね、これ、バイオレットの方の、ね、ロムになってますんで、まあ、一応ザシアンとか、ザマゼンタとか、改造個体もね、まあ、なんていうかまた、まあデータに入って、一応取ってあるんでね、まあそうですね、30分一本勝負で、いきたいかなと思いますが、相手は日本人か、ちょっと待ちくださいね。改造どこに置いてあか、こう。そうですね、じゃあ初手から、レシアンまで行ってみましょうか。まあ、相手が何くれるか。はい、5、4、3、くれた。ミュウツー。つむつむさんのミュウツー。これ正規個体じゃね？最強な感じ。バカじゃねえのお前。びっくりした。最強な感じなのかな？俺何のミュウツーと思ったの？お前、レートのミュウツーじゃねえかよ。バカじゃねえの。そんなの出すなよ、この人。ああ、びっくりした。おお、今心臓がドキッとしたわ。いや、てっきりケブドクさんのミュウツーかなと思ったんだけど、まあまあ、ちゃんとしたミュウツーだったらドキッとしたわ。さあ、二人目がユートって人。おぉ、びっくりした。おぉ、びっくりした。最強ミュウツーレーダーのミュウツーが出てるとは思わなかったからさ。心臓が本気で今ドキドキいってる。ドラミドロか。おやめユウとか。ああ、なるほど。誰かさんの、あれか。なるほどね。まあ残念賞。まあ残念賞って言い方おかしいですけどね。で、ちなみにね、まあ、俺が好きな改造ポケモンを巻いてる YouTuber さんっていうのは結構ね、何名かいらっしゃるんですよ。今日ね、ちなみにね、全滅してるんだよな。まあ、全滅っていうか、正しくは、一人はね、ラグラジレードの方を配信しちゃってるんで、おぉ、間際なじゃん。え、改造？ああ、改造か。じゃあ、くれ。改造を巻いてるくせに改造をもらいたくないと。腐ったやつですね。まあ、なんて書く読むか分かんないけど、おそらく中国人ネームですかね。無限大のか。ああ、色違いじゃん。んまあ、おそらく正規、お前、地味に正規個体っぽいの流すな。まあ、ポケモンホームに送ってみないと正規個体かどうか分かりませんけど。でも、クラシックリボンある時点で、まあ、ギリですかね。あとは日付見てみて。ゲームの中だと、他シーズンのポケモン。まあ、例えばこれ SV なんで、ガラルさんとか、まあ、アルセウスさんとか、日付が分かんないんですよね。まあ、そういう場合ってポケモンホームに持ってって、受け取った日付見ると、まあ、改造か改造じゃないかっていうのが分かるんですけど。カンパ君。何をカンパしてほしいのか知らんけど。おう、ミュウか。色違いのミュウで？まあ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 、なんとも言いづらいようなミュウか。あれでもこういう色違いのミュウって昔ってリボンってなかったんだっけ？俺詳しく知らねえけど。まあでも、そうね、正直な話すると一番最初にミュウツーレードのミュウツーが出てきた時点でもう出落ち感強いんだよな、この動画。もうさ、正直な話するとマジで、あのミュウツー出てきた後にマギアナ出てきても、あ、そうとしか思えねえんだよな。特にマギアナってポケモンホームで GT 戦で流せれるポケモンではないんで、まあぶっちゃけ改造で待ってても問題ないですけど。ゾロアクか。ああ、翡翠ゾロアクか。おやめゆいと。ああ、なるほど。卵さんか。その割に色違いじゃないんだ。あれ？ごめんなさい。なんか間違えて切っちゃった。まあ、若干ジョイコンの調子が悪いんで申し訳ないですけど、でもね、もし次ねポケモンの新作できるときはね、ケンタテみたいに、おお、ケブドッキと、ケンタテみたいにね、できればで言うとあれしてほしい、こういう通信交換の時もパソコンとかいじれるようにしてほしい。で、できればで言うと、SV みたいに、いちいち ID を入力しなくて済むようにしてほしい。正直思うんですよね。でもね、正直言うとね、俺 SV とケンタテどっちの方が通信効果好きって言われると、9割9分ケンタテの方が好きなんですよ。なぜかっていうと、ケンタテって、まあ、いちいちその部屋例えば切断されると、まあ、いちいち ID 入力しなきゃいけないんですか。ID 入力って早打ち勝負次第で、結構ね、面白いことになるんですよ。結構ね、個人的にはね、俺はね、
面白いと思う。これなんてぶっちゃけ話すると、あの、なんつうの、あの、まあ、A ボタン連打になっちゃうんで、大して変わんないんですよね。現状は。まあでも開始5分で、そうですね、改造ポケモン1体、まあプラス、まあ流れてるので1体で考えると、まあ悪くはないですね。TK か。またミュウか。今度はるかさんのミュウ。ああ、リボン持ちか。結構昔のさ、俺も小学生の頃なんだけどさ、男の子のキャラだとサトシ、女の子のキャラだとハルカみたいなさ、結構そういう、なんつうの、いや、あの、主人公ネーム使ってる人多かったっすよね。匠か。あれ、匠って当たんなかったっけ？わかんないけど。あ、やっぱり当たったくさいっすね。まあ、知らんけど。千里。すげえな。はるかの後に千里が出てくるのなかなか面白いですよ。あれでも千里とも過去に後付けするの？未来ドン。鉄のオロチ。まあ、なんとも言えないよね。まあ別にいらねえけど。まあ、未来ドンだったら予備タンク何体かあるんで。あれ、未来ドン何体あったっけな？確かね、マスボとハイパーボールの未来ドンだけで、多分ね、十何体いるはずなんですよ。ちょっとポケモンホーム覗いてみないとわかんないんですけど。今度は白中ジムリーダーの次は、あれか、なんだっけ、リーグチャンピオンか、無限大の。ザシアン欲しい。お前やめとけ、もったいないことすんな。ザシアンだったら GPS 行け、ポケモンホームの。もらえるぞ、マジで。あの、ポケモン GO さんだけど。ポケモン GO さん、確かにポケモン GO さんのザシアンとザマゼンだって出回ってるんですよ。だから、もらおうと思えば簡単にもらえるんですよ。これ、マジ話。おお、色違いキングドラか。ああ、改造か。ひなたは、まあ、面白い名前ですね。どういう意味かわからんけど。とりあえず遅いやつは知らん。なんか兄弟で使ってるんですかね。テラパゴス。あ、お前マジモンじゃんこれ。バカ。びっくりした。一応ね、テラパゴスもね、改造で待ってるんですよ、何体か。ドラメシアか。
サトピカくれ。ここで言うな。サトピカか。サトピカって何パターンあるんですかね。確かなんか帽子によって違うっていうのあるんだけど。ミツーは。これ、ケブドクさん？あ、お前、動画だけ抜いたパターンか。このハヤトってやつ結構やってることはえげつないな。まあ、サトピカ古事記に、道具だけ古事記か。まあ、面白いですけど。まあ、ぶっちゃけミュウツーもね、ミュウツーも GTS 流せないポケモンなんで関係ないですけど。確かミュウツー流せなかった気がする。あ、またひなたん。ひなた。ひなたんまの次、ひなたって面白いですね。エンテイか。原色だな。マジモンじゃん。ああ、新王から連れてきたんだ。へぇ、新王？新王でエンテイなんて出たっけ？知らねえな。お、色違いドキングか。改造？ああ、改造っすね。最近マジカルコが言ってないけどさ、こっちだと。結構いるんですね。匠って当たったっけ？なんかもうわかんねえ、誰と当たってねえか。当たったみたいです。TYE 当たったっけ？なんかもうわかんねえ。ああ、ハッサムだからおそらく改造っすかね。ああ、そうですね、モンフロゲーか。もう色違いさんの鉄の神戸か。レベルは？あー、ベリちゃんさんか。なるほどね。へー、ベリちゃんさんの色違いっているんだ。初めて知った。あのね、鉄の神戸とか、こういうやつの、パラドックスポケモン、ハバカミとか、その改造を巻いてる YouTuber だったら俺知ってる。しかもその部屋ね、レベル100で自分のあの ID さんになるんですよ。だから、ポケモンの GTS、ポケモンホームの GTS で、あの言い方悪いですけど、レベル100の、そのパラドックスボケもいた場合は要注意した方がいいですよ、マジで。おお、色違いボルトロスか。ああ、これもケブドクさんか。くれるかな。まあ、動画ないけどもらっとこう。まあ、くれればいいですけど。あ、くれるんだ、ラッキー。骨 骨って嫌だね、なんか。ニンフィオか。原色か。妖精の羽、バドレスク なるほどね。バドレックス欲しいんだったらさ、ポケモンホーム行ってこいってくれるって。あの、改造だけど。
こんなところでね、バドリックス下がるよりね、マジでポケモンホームの GTS でやってた方が、マジでバドリックスきますよ。あ、マジでごめん。もらった改造なんかそうでしょ。ガチグマか。色違い？あー、多分ドットネットさんじゃない？いるんだよね。あー、ビンゴですね。PKMGG か。いるんですよね、確かにガチグマの色違い。俺は一応ポケモン GO さんの色違いのガチグマだったら、今ポケモンホーム何体いたっけ？ 3、4体ぐらい予備いるんで。まあ、いらないんですよ。でも結構ね、レードバトルとかでも色違いのガチグマの改造使ってる人多いんですよね。あれ、エマ当たったっけ？あれ、エマあれじゃね？バドリックス来るじゃね？確か。違ったっけ？なんかそんな気がする。まあ遅いからいいや。でもほんとこのオール1部屋って何人ぐらいが入ってるんですかね？毎回思うんですけど。また今か。なんかエマ3連じゃんって珍しいっすね。他に人いなくなったのか。今度は阿部か。グラドンか。ディアル欲しい。ディアルがぐらいだったらしい、お前さ。ポケモン GO さんのさ、グラドンレベル100まで育ててさ、ここでディアルがなくなった。行ってこいって、ポケモンホーム。ラピスケ？ラビスケか？なんか昔ヒカリエンにそんなキャラいたな。このギャルが。あ、聖騎さんか。化粧洞窟？ああ一、星物ギャルがか。ああ、びっくりした。オーバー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 コタチンです。色伝説多分改造ではないと思うんだけど、このソアラってやつは逆にどこで手に入れた？このオーガポン、色伝説欲しいんだったら剣盾もしくはあれやりなさい。過去作のゲームやりなさい。時間かかるけどおすすめですよ。他で俺 CD です壊れましたからね。最近ね、3DS のね、この液晶の下半分がね、なんか縦線がね、ピーって入るようになっちゃって、液晶が死んでるんですよ。今すぐそこにあるけど。ちょっと待ってください。あなたダメだっけ？ギャラドスか？いや、原色だな。なるほど。まあ、ID これか。今ね、競馬のゲームやりながらさ、ちょっと画面スリープ、閉じてるんですけど。マジでね、俺の 3DS に調子悪いんですよ。なんか勝手に電源が落ちたり、勝手になんかホームボタン飛んだり、なんかね、結構ね、壊れてるんですよね。まあ、ポケモンバンク入っちゃってるんで、この 3DS。まあ、壊せれないんですけど。だから今、慎重に扱ってるんですけど、そっと液晶が壊れたんですよ。新たレンちゃんか。こんな感じです。なんとね、ここにね、青線一本ピーって感じに入っちゃって、もう完全に壊れてるんですよ。だからまあ気をつけながら使ってるんですけど。ポケモンバンクが入った 3DS 今高いですからね。なんか3万4万とか平気するんで。俺が買った時でこれね、ギリギリいつ買ったか忘れたんだけど、去年かなんかかな。
1万5000円ぐらい、1万5000円か2万5000円だったんで、まあ、だいぶ値上がっちゃったんですけど。おー、バイオレットか。面白い名前ですよ。買った、あ、ごめん。癖で A ボタン連打したの申し訳ないですけど。ケイトか。フリーザ。現職だな。プロ K8。ガラルさんか。うん、まあ、おそらくダイマックスさんですかね、おそらく。まあ、ダイマックスさんレベル70。まあ、ID はまあまあ、まあ、ヒールボールさん。わかんないけど。まあ、ダイマックスさんだと基本的におしゃぼ厳選が確かできるんですよね。俺詳しく知らない。ダイマックスやってないんで、ちょっと詳しく知らないですけど。確かになんかおしゃぼ厳選できるはずなんで。だ結構ね、ダイマックスさんをモチーフにした改造っていうのもね、結構出回ってるんですよ、GTS は。特に色違い。まあ、結論言うと、ポケモンホームの GTS は、マジで改造ポケモンしかいないと思ったらいいっすよ。リザードンか。道具は？いらん。厚底ブーツならいらん。青い、あれ、青い当たったっけ？なんかもう誰と当たったんだったのか。ああ、レンチャンか。そうですね、まさかレンチャンか。よくこのさ、大部屋の中でさ、こんなレンチャンで当たりますね、同じ人と。いぶき。ギャラドス、現職か。バカ、お前、ハイブギャラドスじゃねえかよ。びっくりした。おお、びっくりした。マジで、この部屋さ、無法地帯すぎて面白いんだよ。あるってやつ。ザルード、まあザルードもね、結構改造配布で回ってますからね。あ、でも日本人ネームさんか。日本人ネームのザルードだと、もしかしたら正規説ありそうですね。エマってやつか。色違い、このやつ、ケブドック、ケブドックじゃねえ、あれ、あー、ポケメントとか。しっけ、重くすくしゃべてた。誰か噂してんのかな。おお、色違いブーバン改造か。ああ、改造っすね。結構ね、ほら、
なんつうの。俺、詳しくは知らないですけど、なんか去年のほら、ポケモン大会、あったじゃないですか。まあ、改造が多いよ、つって。でもね、マジでね、日本人でもね、こうやってね、改造を撒いてる人っていうのはいるんで、外人だけじゃないと悪いの。正直に。俺はね、正直、改造ポケモン好きか嫌いかって言われたら好き派なんですよ。正直言うとね。もう現職ないのか。ああ、ケブドクさんか。くれるかな。くんないんだったらいい。鼻水できた。しかもティッシュなくなる。なお、あれ、当たったっけ？ああ、ケブドクさん湧いてるんですか？じゃあどうしようかな。ああ、終了するんだ。もったいね。せっかくエルザシアンあげようと思ったのに。改造だけど。あ、確か。ネルミナも。おい、マジ？改造ではなさそうっす。でもね、今日ね、ウネルミナもね、改造個体存在するんですよ。マジで。正直言うと、俺が把握してない改造ポケモンが、あるとすると、4体だけ知らないんですよ。これは？ お前さ、色違いのさ、深まる頑張って厳選したのかもしんないけどさ、それでバトレックスは無理。4体だけはね、俺改造知らないんですよ。4体以外のポケモン、例えば、だからその、パラドックス系で言うと、まあ、タケルライコとか、ウネルミナモとか、あの辺の改造はあるんですよ。で、あと、ミライドンとコライドンもいるんですよ。唯一に4歳だけをね、巻いてる YouTuber っていうのは俺知らないです。正直。なんか動画で触れづれ名前だなぁ。ケブドクさん？くれるかな？あ、くれるんだ。ラッキー。わかんねえけど。あ、くれるんだ。ラッキー。モケモケ。あれ、今道具持ってたっけ？ 俺さ、親名しか見てねえから道具持ってるか持ってないか確認したいんだけど。まあ、持ってなかったら持ってなかったり、後で処理するだけなの。まあ、ちなみに俺今、あるかね。足の爪がちょっと伸びちゃって長いんで、今動画撮りながら俺足の爪切ったんですからね。すいませんね。まあ、ハサミのカチンカチンってこの音なんですよ。動画の初期的にあと1分ぐらいで切れちゃうんで、したら終わりにしましょうか、ね。まあ、終わりにするか。一旦今2時半の、あ、2時過ぎなんで、どうしようかな。もう1分ぐらいは取れるんですよね。そうなると、スカーレットの方の、まあ、ランクは別に平日にやればいいんで、まあ、もう1分ぐらい改造部屋取りましょうか。そっちの方が面白いんで。そうそう、ラストかな。まあ、これがラストになるとするヒーって人。さあ、何くれるか。セリオか。これもケブドックさん？あ、これは人弁堂さんか。
古いのタクト。あれなんか当たんなかったっけ、こんな名前の人。なんか小じきしてた気がする。気のせいかな。そうですね、一旦じゃあこれラストにして、31分過ぎるとね、動画が切れちゃうんで、まあこれラストっす。さあラストが藁山。ああ、改造がチューンか。そうですね。まあそんな感じで、まあ30分で。まあ手に入った個体が、一応、正規のケブドックから来たやつ1体と、通信で流れてきたケブドック2体ですね。あ、2人とも道具持ってなかったんだ。気づかなかった。親目しか分かんなかったんで、こんな感じなんですけどね。まあ、とりあえず、そうですね。まあ、30分で3体。まあ、あと、間際なければね、4体だったんですけどね。まあ、残念ですけど。まあ、そんな感じですかね。じゃあ、この後ね、もう1本30分に本勝負取っていきたいと思いますので、終わりしたいと思います。では、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。